だけなんでわかんないんだよ。
0070。小学校は今日で3日目です。3日目の作業です。
クロシーベルトなんですね、通常時60って言ったっけ今。言いましたよ、 0.06。 あれ今何やってんだろう。1メートル？これがね、ここ1メートル。1メートルってどれくらいかな、分かんないよ。いつも撮ってますけど、
ういう風にこれくらいかな。高いな。見えないな。1メートル0.055 になってる。見えにくいでしょこれ。0.055 でした。0.054 今。1メートル。0.057 にもなってるね。うん、つけてるね。こうやってここぐらいまであったよってことなのかな。0.057、 1m ね。もうちょっとこっち行ってみようか。変わんないんだけど、まだ時間大きいと。はい、そうです。チーロくん。それくらいですね。何を測ってるんですか。放射能の測定器。放射能？はい。放射能あるの？こういうの。ありますよ。今、放射能。だいたい 0.028 だったのが。うん、わかんない。数字言われても。3倍ぐらい高いって言ったんですよ。これは速攻の清掃だから。うわ、ここなんでこんな高いんだ。
そっかそっか、2人だもんね。コメントありがとうございます。そっか、3倍ぐらい高いのか。寒いな今日で。田浦小学校は作業終わりだそうです。今日は作業員さん2人だそうです。休み時間になりました。ほら10時にさ休むんだよねこの人たち、多分わかんないけど、はい、ちょっと一回切ります。